い風船が完成とともに舞い上がり、青いものは遠くでも近くでも輝きます。黄色は誕生日の太陽のように輝き、緑のものはみんなと一緒に跳ねます。オレンジ色の風船がぐるぐる回り、音もなく紫が昇る。ピンクの風船が優しく優しく漂い、茶色のものは私たちの足元に落ちます。あは、味が立って背の高い色です。いは跳ねて落ちるボールを荒らします。すは頂点に登ること。いは相手とならないことを荒らします。いはエネルギーの子供たち全員のショーです。F、離れていくにつれて楽しくなるという意味です。G は明るく響き渡る笑い声。橋は幸福純粋な喜びを表します。ごとのアイスキャンディーです。J は隠しきれない喜びを表します。アロサウルスの背を極地。B は巨大で丸いブラキオサウルスを表します。G は石を引っかく爪です。D は恐竜の D です。決して孤独ではありません。E は深い巣の中の卵です。F は秘密が守られる化石です。G は背が高くて強い巨人を表します。H は移動する群れを表します。I は恐竜が遊ぶ島です。J は彼らの道に戻る旅を意味します。今日は ABC 恐竜が吠えます。あは、飛行準備のできた宇宙、引っ越しを表します。B は空を燃やすブースターを表します。C は10時から1時までのカウントダウンです。D はまばゆいばかりの宇宙の始まりです。E はエンジンの高音を意味します。F は炎と煙の雲を表します。G は明るく輝く銀河です。光るヘルメットです。I は調和した無限の星々を表します。G は月への旅です。ABC ロケットズーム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 。あは、川のワニです。B は輝く歌声を持つ鳥です。C は天外の高さと幅を表します。D は走って隠れる鹿を表します。E は近くで泣いている象を表します。
鳴き声を聞くとカエルを意味します。ゴリラの力強さと背の高さを表します。小さな雰囲気の幅を表します。いい葉昆虫が自由に飛び回ることです。下に落とされた光を表します。竜は帆を動かすそよ風を表します。竜は木は右を指すコンパスです。木は明るく跳躍するイルカを表します。Eはエメラルドの波を表します。Eは誇りを持ってはためく旗を表します。Gは夜に輝く星、は港の輝く光です。Iは通過する島々を表します。J は古い旅と新しい旅を表します。ABC は船は間に出港します。イカのクマが金の壺を見つけ、2匹のクマは昔からの友達のように分かち合っています。3匹のクマが蜂蜜の甘さを味わい、4匹のクマが足を叩いて拍手します。5匹のクマが蜂蜜を素早く舐め、6匹のクマは全てが永続することを願っています。7匹のクマは争わずに分け合う、8匹のクマが純粋な喜びで笑います。9匹のクマが微笑んで、そしてまた10匹のクマが友達全員と分け合います。クマを1から10まで数えます。月曜日のスクープは飛びたい飛びたい。火曜日には店内にコーンが山積みになっていました。水曜日にはチョコレートが地上を席巻した。木曜日には砂のように小雨が降った。金曜日には川はクリームで凍り、土曜日にパッチはストリームを作りました。日曜日の星は金の塊だった。惑星は甘く冷たく輝いていた。月曜日にはカップケーキが一列に並んで回転し、火曜日は霜がかみかみしく輝いていました。水曜日には乗車率が非常に高くなり、木曜日には小雨が空を照らした。金曜日にはさくらんぼが元気に踊り、土曜日にはお菓子が近くにありました。日曜日にはホールに音楽が響き渡り、カニバルにはカップケーキが並べられていた。毎日は美味しく明るく、そして小さく、みんなにカップケーキの喜びを。
上に曲げられ、火曜日にはチョコレートの香りが漂いました。水曜日にファッジが滴り叱ったり落ちて、木曜日はココアが止まりませんでした。金曜日にはウエハースは慶長に水石土石、土曜日はマシュマロライト、日曜日にぐらつき大きく揺れ、橋はどの津座も楽しかったです。毎日チョコの道が現れ、グラグラするおいしい持ち帰り用の橋。ブンブンブンとなる空気、B は小さな羽を持つミツバチです。C は蜂蜜のような甘い串です。D は小さな足で踊ることを回します。E は近くのブンブンという音の反響です。F はミツバチが大切にする花です。G は彼らが見つけた黄金の蜜です。H はすべての巣箱が安全に裏打ちされていることを意味します。I は自由に働く昆虫です。J はそれぞれのミツバチの旅を回します。ABC が楽しく賑やかに放送中。ABU一匹の魚が鮮やかな色で泳ぎ二匹の魚が光の中で輝いています。三匹の魚が自由に速く飛び回ります。四匹の魚が木の後ろに隠れています。五匹の魚が並んで揺れている。のっぴきの魚が水の流れに従います。三匹の魚が遊びながら輝き、八匹の魚が一日中泳ぎます。丸い斑点のある赤いピエロの帽子、青い光線が地面から浮かび上がります。黄色の光がとても明るく輝いている。緑のジャグラーたちが全力で投げます。オレンジ色の輪がくるくると回り、紫色の吹き流しが地面に触れます。ピンクのアクロバットが空中を飛び回り、褐色の力持ちが華麗にリフト。黒いプマが一定のペースで駆け抜け、白いハートは優しく優雅に飛びます。サーカスカラーが満ち溢れます。喜びとともに羽ばたき、青いものが遠く近くで踊っています。太陽の下で黄色が輝き、緑色のものはみんなの前で回転します。オレンジ色の羽がくるくると回転し、音もなく紫が漂う。ピンク色のものは花の上に止まり、茶色の木は枝が交わるところにとどまります。
ムは雲が流れていくにつれて漂います。調和色彩を飛ばします。白いひよこがピーピーピーと鳴く。色に色のカエルは跳ねてから眠りに落ちます。オレンジ色の猫が星草の中を走り回り、紫色の羊が遊び始めます。ピンクの豚が泥だらけの地面を転がり、茶色の虫が優しい声で鳴きます。黒い馬が一定のペースで駆け抜け、かきヤギが優しい顔で微笑んでいます。猿が一番高い木に登った。マンゴーが野生的に自由にぶら下がっている場所。空気を嗅いでゆらりと笑った。それからマンゴーをゴミ箱に放り込みました。3つのことをぎこちなくこなし、そして1匹は髪の毛に絡まってしまいました。滑って枝からロープに飛び移り、そして斜面のように勢いよく滑り落ちました。1つ、2つ、3つと投げ落とされた。誰もが目にするマンゴーの雨。猿は喜びに溢れた声で歓声を上げた。ウサギは広い人参を見つけました。かじったり隠したりするには大きすぎます。小さな足で引っ張ったり、そしてそれをガーデンシートに沿って転がしました。岩にぶつかったり段差にぶつかったり、それは木の切り株の近くに着陸しました。ウサギはバタバタと倒れて、それから微笑んだ。そしてそのおやつをさらに1マイル引きずりました。柔らかい葉っぱのベッドを作り、そして上から人参を食べました。大きな屋根裏部屋では一晩中ザクザクと音が鳴り響いていました。2匹ずつ更新しました。雷のような足ととも尻尾を持つ力強い足踏みで先導する T-Rex。 ステゴをガタガタと音を立てながら更新した。トリケラトプスは太鼓を叩き、赤ちゃんラプターが親指で回転しています。彼らは木々や岩だらけの砂地を通り抜け、空中の王様や王様のように空はオレンジ色に変わり大きく広がり、彼らは恐竜の誇りとともに一斉に吠えた。そして夕方の潮とともに消えていった。2匹ずつ更新しました。雷のような足と飛ぶ尻尾を持つ力強い足踏みで先導する T-Rex。 ステゴはガタガタと音を立てながら更新した。トリケラトプスは太鼓を叩き、赤ちゃんラプターが親指で回転しています。彼らは木々や岩だらけの砂地を通り抜け、空中の王様や王様のように空はオレンジ色に変わり大きく広がり、彼らは恐竜の誇りとともに一斉に吠えた。光り輝き、2台のロボットが非常に明るい音を立てます。3台のロボットが歓声を上げ、広
並んで行進し、6体のロボットが感乗車します。3体のロボットが手を振って挨拶する。8体のロボットが光り始めます。10体のロボットがビープ音を鳴らし、10体のロボットが再び稼働します。ロボットを1から10まで数えます。赤いブロックが高く積み重なって明るくなり、青いものは朝の光の中で輝きます。黄色の塔が空に届き、緑のブロックはずっと高いところまで伸びています。オレンジのピースがぴったり収まり、紫色の塔がちょうどいい感じです。ピンクのブロックで甘いお城を建てる。茶色のものは丈夫な座席になります。黒いブロックは力強く高く立っており、全体的に白いものが輝いています。ビルディングブロックで全て作れます。蝶は雨の中を飛び、すると小道に虹を見つけました。それはあらゆる色彩の中を回転し、沈み深みのある紫から輝く青で、それはチューリップの花壇の上で踊った。お玉の近くに金色の輝きがあります。それは光り輝きながら羽ばたき、そして花を力強く揺らしました。そよ風が吹き込んで高く舞い上がり、それは空の雲にキスをした。そして優しく手を振って明るい別れを告げた。赤いボールが床を跳ね回り、猫は追いかけてもっと欲しがりました。忍者のような優雅さで飛びかかり、そしてカーテンのレースにそれを打ちつけました。それはソファーと椅子の下に転がり、猫は気を飛ばしながら飛び込んだ。左にステリ回転し、あの赤いボールはキーキーという音を立てました。それは植木鉢に落ちました。猫は何も考えずに飛び込んだ。そして同じ場所に誇らしげに座っていました。大きな恐竜が吠えると、2匹の小さな恐竜が床を踏み鳴らします。3体の大きな恐竜が高く伸び、4本の長い尾が空に向かって揺れます。子供のどう猛な恐竜が力強く頬を押し、6匹の優しい恐竜が喜びをもたらします。納豆の恐竜が葉っぱを立ててます。8頭の恐竜が力強く踏み鳴らします。9頭の恐竜が吠え、そしてまた10頭の恐竜が巣穴で吠えています。恐竜を1から10まで数えます。
滑り降りた。別の人は誇らしげに宙返りをしました。彼らは大きな波を立って敵地に打ち寄せ、するとみんながよろたいを上げながら倒れた。正月上飛び、彼らはそれが導くところまでたどり着いた。それから彼らはママの巣へと急いで戻りました。ドラゴンは軽やかな歌を歌ったんだ。それは夜丘に響き渡った。フクロウたちはみんな瞬きをし、リズムに合わせて揺れていた。あの星々が輝き始めました。それは燃える炎とともにハープをかき鳴らし、そして全ての音が名前を呼びました。リスたちは丸太の上で踊り、ウサギたちはカエルのそばで手を叩きました。その声は柔らかく、それでいて力強く長くて、森は歌ごとに微笑みました。そして一晩中もっと欲しがった。それは夜丘に響き渡った。フクロウたちはみんな瞬きをし、リズムに合わせて揺れていた。あの星々が輝き始めました。それは燃える炎とともにハープをかき鳴らし、そして全ての音が名前を呼びました。ライオンはあくびをして片目を閉じました。輝く夕焼け空の下、足を伸ばしてたてがみを落とし、そよ風が草原を冷やしました。川は深い歌を囁いた。それでライオンはぐっすりと眠りに落ちました。カブシが花の上を踊っていた。しかしそれでも居眠りすらしませんでした。近くに猿が木の実を落とした。まだピクリともせず、ため息も一つ出ない。そのライオンは子守歌をいびきながら歌いました。広い百合の上、3匹のカエルがジャンプ。左右に動く席を逃したカエル。宙返り着地。カエルは踏んでた。空の下ではカエルは船だ。笑うカエル。3番目のカエル、にやりと笑った。ぐるりと回転、そのまま飛び込む。水蓮の葉浮かぶ。カエルは踏んでた。空の下ではカエルは船だ。笑うカエル。月曜日にはパンケーキが高く舞い上がり、火曜日にバターが近くで滑りました。水曜日には喜びに満ちたシロップが滴り、木曜日にイチゴが出てきました。金曜日には積み重ねられたものは高く丸く、土曜日にはシロップが降り注ぎました。日曜日に友人たちはみんなで一口ずつ食べました。パンケーキピクニックはまさに至福のひととき。毎日がという間に過ぎていった。1週間のパンケーキで効果が
ありました。水曜日には馬たちがかくれんぼをしました。火曜日の法要は優しくて甘いものでした。水曜日に熊たちは蜂蜜茶を飲みました。木曜日に彼らは木に登りました。金曜日には歌が元気よく歌われ、土曜日に友人たちが近づいてきました。日曜日のお昼寝は穏やかで明るいものでした。熊たちはみんな一晩中寄り添って過ごしました。月曜日に赤い風船が飛び立ちました。火曜日はオレンジ色がとても明るく輝いていました。水曜日には空が広くなり、木曜日にはグリーンは高く浮上した。金曜日には青が舞い上がり、土曜日には再び紫が上昇しました。日曜日には虹が空を映る。風船はどこにでも喜びをもたらしました。毎日新しい色が調和して飛び交い、明るいバルーンで楽しい一週間。月曜日にライオンが吠えた。火曜日に猿は再びスイングしました。水曜日にはシマウマが喜びながら走り回り、木曜日にオウムが私に向かって歌を歌いました。金曜日にはキリンが背が高く伸びて、土曜日は象が空を征服した。日曜日にはペンギンが滑って、動物園はどのフロアも楽しかったです。毎日動物たちに会いに行き、ワイルドで楽しい動物園パーティー。月曜日にライオンが吠えた。火曜日に猿は再びスイングしました。水曜日にはシマウマが喜びながら走り回り、木曜日にオウムが私に向かって歌を歌いました。月曜日にロボットがこんにちはとなった。火曜日に歯車が動き始めました。水曜日には赤と青の信号が点滅し、木曜日には歌が鳴り響いた。金曜日に腕が舞う天体転回転し、土曜日にはダンスが始まります。日曜日にロボットの電源が切れ、辺り一面に優しく佇む。ロボットとの日々はとても明るく、昼から夜までピープ音が鳴り響きます。小さなアヒルが1羽、2羽の小さなアヒルがゆっくりとよちよち歩きます。3羽の小さなアヒルが羽ばたき、4羽の小さなアヒルが楽しいことをします。5羽の
小さなアヒルが楽しそうに鳴き、6羽の小さなアヒルがよちよち歩いて近くを歩いています。3羽の小さなアヒルが振り向き、8羽の小さなアヒルが地面を踏み鳴らします。9羽のアヒル、そしてまた4羽の小さなアヒルがよちよちと歩いて入ってきました。アヒルも1羽から10羽まで数えます。月曜日に子供たちは太陽の下で鬼ごっこをしました。火曜日に笑いが始まりました。水曜日には歌が大きく響き渡り、木曜日の試合は喜びと歓声をもたらしました。金曜日には物語が飛び交い、土曜日はどこにでも優しさが溢れます。日曜日の法要は月曜日に牛が大きな声で鳴いた。火曜日にはねっとりが群衆に向かって鳴きました。水曜日には豚たちが干し草の中で転がり、木曜日にはヤギたちが遊びに走り去りました。金曜日にアヒルはクワクワと鳴き、土曜日には羊たちが小走りで戻ってきた。日曜日に馬が足を踏み鳴らし、農場は賑やかで楽しくて素敵な場所でした。動物たちは毎日笑ったり歓声を上げたりします。月曜日にはカップケーキは青い帽子をかぶっていました。火曜日にスプリンクルは猫と一緒に踊りました。水曜日には霜が舞い上がり、木曜日にはさくらんぼが空に触れた。金曜日にはろうそくが明るく輝いていました。土曜日の食事はまさに至福のひとときでした。日曜日には皿はきれいに舐め尽くされ、今まで見た中でも音も美味しいカップケーキ。月曜日にドルーンが地面を踏み鳴らした。火曜日には反響が届いた。水曜日には尻尾がシュッシュシュッシュシュッシュとなった。木曜日にドルーは魚を追いかけました。金曜日には羽がパタパタと羽ばたき、土曜日は恐竜たちが昼寝をしました。日曜日には骨は静かに整然と横たわり、恐竜週間は本当に楽しかったです。毎日
ち大きくて背の高い恐竜たちと赤い子犬が尻尾を振って走ります。青い子犬が道を覆っていきます。黄色い子犬が干し草の上で転がり、緑の子犬は一日中楽しそうに吠えます。オレンジ色の子犬が喜びの歓声とともに飛び跳ねる。紫色の子犬は恐れることなく昼寝をします。ピンクの子犬が地面をくるくる回り、茶色の子犬が前足でしっかり穴を掘ります。黒い子犬は安定した視界で走り、黄色い子犬が私とあなたと遊んでいます。子犬の色がそのまま映えます。月曜日に英雄たちは飛ぶことを学んだ。火曜日にはケープマントが空をなびました。水曜日はチームワークが勝利をもたらした。木曜日に悪党たちは逃げた。金曜日には強さが光り輝き、土曜日も勇気を。日曜日には英雄たちは休息を取り、彼らが最善を尽くしたことを知りながら、毎日が最高の喜びでいっぱいでした。素晴らしい友達がいつも近くにいました。月曜日にはキャンディーが回転し、火曜日にロリポップが地面に触れました。水曜日にはピエロがお菓子を高く投げて、木曜日には空一面にガムドロップが散らばった。金曜日には音楽が歓声を上げ、土曜日にはキャンディーのカートが近づいてきました。日曜日にはおやつがくるくる回って走りました。サーカスは楽しさにあふれて輝いていました。太陽の下では毎日が甘美だった。月曜日にクッキーが壁を作りました。火曜日には尖っても高くそびえ立ってました。水曜日にはパンくずを持った騎士たちが戦い、木曜日には雨が明るく輝いていました。金曜日にドアがきしむ音がして、土曜日にチョコレートトランペットが鳴りました。日曜日にはクッキーが通りに並び、お城は甘いお菓子の香りが漂っていました。毎日クッキーベルが鳴り、美味しいクッキーのお城の中。毎日クッキーベルが鳴り、美味しいクッキーのお城の中。